よく暴れるだけの獣と思っておったが、乱世で化けたか。勝者は戦にて勝者となり、勝者は乱世の果てに覇者となる。素晴らしい、素晴らしいですぞ呂布殿。もはや我らの前に敵はなし。いざいざ天下へとひた進みましょうぞ。馬と武具は十分、長鞭も充実。これも城や僕があればこそ。いかにも、よって立つ地とは実に実に素晴らしいものですな。次だ陣球、次はドイツと戦えばいい。やはりまずは曹操ですな。他のものを捨ておけば、いずれ大きな障害となりましょう。その先は、もっと強い奴らもいるんだろうな。無論ですとも。南の部門、北の名族、強敵にはこと欠きますまい。世のすべてを戦で制し、その頂に立つ。それこそまさに呂布殿の武の天下。ふん、たぎるな。この天下のすべて、俺の武で勝ち取ってやる。これも天下への大事な大事な一手。この機に曹操を討ち、一息に中原を我らのものとしましょうぞ。呂布殿、援軍感謝する。貴殿の武勇があれば千人力だ。ふん、帝都の借りを返しに来ただけだ。これはまさにそなたの言う通りのお方だ。朝鮮、宝仙様。先日の援軍は、実は朝鮮殿に頼まれてのことなのです。しかしおかげで今こうして呂布殿を迎えられた。では後ほど軍議で。これよりは私も共に長安へ行き、帝をお救いしましょう。
挑戦。俺は天下を取る。本船様、それでは帝は。心配するな。お前は俺の戦を見届けろ。はい、宝泉様。呂布殿、そろそろ戦の支度が整いますぞ。よう、呂布、会いたかったぜ。貴様が孫作か。さすが、神なんて呼ばれるだけあるぜ。楽しませてくれそうだな。ああそうだ、俺は楽しみに来たんだ。さあ思いっきりやろうぜ。炎症目、手を組むだの戦うだのと、なんとせわしない。いたしかたなしかと。それほど我らは乱世の脅威となったのです。なればこの勢いに乗じるべし。今の我らの前に怖いものなどありません。しかしこれほどの軍を要すると、おそらくはこの乱世に最大の勢力か。何の何の、数を頼んだところで呂布殿にかなうべくもなし。さあ世間知らずの名族殿に力の差を教えてやりましょうぞ。うん、呂布殿の道を阻む者、この趙文猿が撃滅せん。うん、よし行くぞ。ついに戻ってきましたな。おいたわしい。呂布殿は逆賊董卓を斬ったにもかかわらず長安を追われてしまわれた。いわばここが呂布殿にとって乱世始まりの地。そして呂布殿の天下が始まる地となりましょう。まさにその通り。されど今ここには乱世の亡者たちが集まっております。さながらかつての古老館のようですな。あの時とは違う。俺が思うままに暴れられるのだからな。宝泉様、どうかご武運を。天下をおつかみになられませ。よし、始めるぞ。終わりましたな。名だたる軍友はすべて倒れた。もはや立てる者などおりますまい。これで天下は我らのものですぞ。宝泉様、おめでとうございます。いや、まだやることが残っている。帝はどこにいる。宝泉様、行くぞ。
リョウコか。ジンを殺すのか。お前はなぜ乱世が起きたと思う。お前たちが弱いからだ。だから宦官どもや董卓のような奴が出てくる。頂点に立つ者は強くなければならぬ。俺に帝の座をよこせ。お前はどこかへ失せろ。宝泉様。戦えんやつなど切ってもつまらんからな。いや陛下、戦場はすでに確保。昔日のものというのに、そのお召し物は。ふん、あんな服着ていられるか。そっちはうまくやっているようだな、陳旧。天下に響き渡るは名参謀、陳光大を称える声。声、そして声。間違いなく、我が名は後世に残るでしょう。引け。俺はこの力で乱世を制した。これからはくだらん騒ぎなど起こさせん。俺に勝てると思うやつはいつでも来い。全力で叩き潰してやる。天下よ、この俺が最強の両方戦だ。祝福你青春里